皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、稼いでもお金が残らないと感じている先生必見、月商10万にこだわる落とし穴とは、ということについてお話をしたいと思います。今日のお話はですね、先日私の方で、開講しているリビング企業アカデミーというのがあるんですが、そちらのグループセッション、要はグループセミナーの単元でですね、お金数字関連の作り方とか、考え方ということについて、テーマでお話をするんですよね。でこの時にはその月にいくら稼ぐかっていうお話とともにですね、その内訳の構造とか考え方とかをお伝えしていくんですけれども、この時に皆さんが大抵意識していないところで、残念な思いをするようなケースが多くてですね、そこを考えていかなくちゃって皆さんが大概言う結論に至る話になるので、今日はそこの着眼点ですね、そのポイントをピックアップしてお話をしてみたいというふうに思って、こちらの動画を撮っておりますので、一生懸命稼いでるのにお金が残っていかないというふうに思ってるあなたは、ぜひその根底的な部分を考えていただきたい、そしてそれを改善少しでもできたらいいなというふうに思いまして、こちらの動画を撮ってますので、そんな方はぜひゆっくり見てみていただければと思います。では本題に入りますね。私の方でですね、本2冊出しております。1冊目がこちらの本と、もう1冊目がこちらの本なんですけれども、こちらの特に初版の本の方はですね、ここに月商50万って書いてあるんですよね。これをなんでこの本のタイトルにしたかっていうと、おそらく私がこうお話を伺っている教室の先生がですね、これぐらい手元にあると嬉しいとかっていう額から算出する月商ですね、要は経費とかを除く前の売上高の方はどうやら50万ぐらい必要らしいという計算がデータ上成り立ったので、でみんなが目指すからそこを目指したいよねと思ってこちら書いてたりしています。なのでおそらく一つの目標値として月商50万ということは年間600万、このあたりが一つのこう目指したいおそらく金額になってくるんだとは思うんですね。いや50万なんてそんな私20万もあれば十分ですっていう方いらっしゃるんですけれども、月商とやはり月収を勘違いされてる方が、結構多いんですよね。20万あればいいですっていう方は手元に、要は収入として自由に使える、いわゆる本当に収益としてのお金が20万欲しいっていうのを言う方いらっしゃるんですけれども、大抵ですねこの方は本当は稼がなきゃいけない月商ベースで言うと40万とかになるんですよ。でここが分かっていないと値段の付け方とかを間違えてしまうし、値段の付け方を間違えると、いくら稼いでもお金が残らないっていう現象が起こってしまうんですね。ですから本来は当たり前なんですけどね、月商何十万とかいう、50万なら50万でもいいんですけど、それを目指せばそれがまるまる自分の手元に入るお金じゃないはずじゃないですか。だけれども特にそうだな、会社員とかのお勤めの経験がない状態で、例えば主婦からでも構わないんですけれども、教師の先生をやってしまうと、その一瞬手元に入る売上高がこう全て自分が使っていいようなお金と錯覚しがちな方が結構多いんですよ。だから例えばその2000円とか3000円で教室を1回のレッスンでやっていく場合には、食材費やら何やら考えたらですね、本当は自分の人件費的な部分も考えると全然合わないという計算はすぐに成り立つはずなんですよね。
例えば、そうだな、2000円の講座があったとして、自宅教室っていうと大体3人か4人が、まあ、せいぜいなんですけれどもね。じゃあ3人だとしたら、まあ、例えば6000円なわけですよ、1回のレッスンが。で、1回のレッスンで、じゃあそれが10日で6万円ですよね。20日で12万っていう感じになっていくんですけど、12万だとパートナーみっていうふうに思って、よしよしって考える方いらっしゃると思うんですけれども、3人がフルで20日間入る現象を作れる先生って、3000円台の講座を作っている先生ってほとんどそれできない、できてる方もたまにいらっしゃいますけどね。それだけこう一生懸命動かして稼働して12万ですよね。で、これは手元に残るお金ではないんですよね。当然原材料費引いたりとか、本当はもっと見えない金額も乗っかってきて、本来は口座の金額っていうのが立つべきなんですよね。じゃあ具体的にどういうものなのかっていうと、教室の場合初期費用が、まあ、数年かかってね、原価償却していく部分でいうと、例えばオーブン買いましたとか、机を買いましたとか、あとはコネイタ買った、綿棒を買ったとか、私の場合パンでしたからね、4人とか5人とか5セットとか、全部スケールもそうです、量りとかも、ああいうのもカップとか何やかかんやか全部全部全部揃えていくと、やっぱり50から100とかはね、かかったりとか、何もない場合はですよ、するケースとかがあるんですよね。まずね、初期費用として発酵機とか何やら何やら買ってたりとかしますからね。で、それがまず初期費用であって、あと教室運営する時には、まあ原材料はね、なくなるのはもちろん当たり前なんですけれども、例えば小さなことの積み重ねで言うと、そのレシピを作るための紙とか、それを印刷するインクのトナー代、パソコンを新しく買うとかいうと、パソコン代とかですね。で、それを、サーバーといって、ネット集客を仮にしようというと、その自分のホームページを置いとく場所を借りるとか、何かしらそういう広告とかまではなかなか初期の方ね、いかないんでしょうけど、そういうネット関連とかで、場合によっては連絡する手段として携帯を持ってるとか、携帯とか、あと自宅の一部を使っていたら光熱費、水道とかも自宅の一部の安分した教室分っていうのが金額で出てくるし、地味に消耗品っていうのも、私パンの時にラップとキッチンペーパーすっごいなくなってってたんですよね。あと消毒のやつとか。その業種業態でかかるものとか、あとは皆さんが結構見落としがちなのが、学びのお金なんですよ。自分も当然学んでそれを教えるっていうことで学びに行くのは大いに結構なんですけれども、その学んだ金額も経費の中に計上されて学んだっていうことで、でそれも利益から当然落ちていくっていうのが、まあ通常の考え方になるんですね。そうすると大抵の先生は学びの方が収益、残ってる収益よりオーバーしてることが多いんですよね。これはやっぱり価格のバランスが崩れてるから、まあそういうことになる。要はそれだけのものを学んで、かつそれを加工して人に教えてるのであれば、それに見合う金額をつけていくっていうのが、まあ正当なとこなんですけれどもね。まあ学びが別に趣味なら趣味で全然構わないんですけれども、直結する授業に直結するものを学ぶと意識して学んでいるのであれば、当然それは経費の中に入ってきて、まあそれで引いてって残りが利益っていうことになるので、相当その付け方、値段の付け方がですね、低いと当然何も残らないんですよね。だから稼いでも稼いでもお金が残らないっていうふうに言ってる方に関しては、値段の付け方、そもそも定価の付け方ですね、生徒さんからもらう受講料の付け方間違えてるか、使いすぎてるか、どっちかです。こっちをすごく使いたかったら、当然こっちも上げて、その価値のあるものを作らないといけないし、ここが止まってるのであれば、その分部相応なお金の使い方、先行投資っていう考え方はまた別ですよ。分部相応に合わせたお金の使い方をしなければ、当然赤字になっていくし、家のお金使っちゃうっていうことになります。だからこれが理解した状態で、そもそもの口座の金額決めないといけないし、あと月にいくら稼ぐのかっていうのだって、それを理解して決めなくちゃいけないんですよね。だからその月商50万とか月商100万とか、まあ、よくね、こう
素敵な数字が踊って、それを目指して私達成しましたとかっていうふうに言う風潮が世の中にはあるし、私も本には書いてますよ。みんながそこを目標としたいからと言うから、そのプロセスを解き明かすために書いてはいますけれども、そのビジネスモデルがですね、教室業とかはその経費云々っていうところを考えると、まあ、50%ぐらいなくなっていくんですよ。そのさっき言った通信費やら何やら交通費とか勉強代とか何じゃかかんじゃか乗せていくと。で、人によってはその学びのお金がものすごいかかっちゃってるタイプの人とかだと、原価率が70%とかになっちゃう人もいるわけなんですよね。80%の人もいます。場合によっては100%っていう人もいらっしゃるんですけれども、だから月商丸々万円とかね、月商100万だって100万円ざっくり使ったらもう赤字ですよ、基本的には。だからその売上高はもちろん目指す上ではとても大事なんだけれども、収益高の方ですね、どちらかっていうとチェックしてほしいのは。だからこれビジネスモデルによって違っちゃって、教室が出て50%ぐらいになるかなっていう肌感覚があるんですけれども、原材料がそもそもかからないモデルの場合ですね、コーチとかセラピストとか、まあ、カウンセラーとか、まあ、コンサルタントもその領域なんですけれども、いわゆるその本当に実際のものとして出ていくものっていうのが、例えば紙の印刷であったりとか、あとは会議室借りてセミナーやると、まあ、そちらのあれとか、そういった、セミナーに関わる備品ですね、まあ、パソコンとかもありますけれども、なんかそう指し棒とかね レーザーポインターとかあるんですけど、そういうものが備品としてなくなっていくにしても、原価率はすごく低いから収益率がもともと高いモデルなんですよね。で、物販とかは仕入れっていうのがやはり入ってきて、でその仕入れの商品に対して、売っていくためのウェブサイト作りだったりとか広告売ったりとか、まあ、そういった部分でお金がかかっていくので、まあ、利益が3割残ればいいとかっていうことがあったりする方です。コンサルタントとかそっちのモデルは70から80は残っていくモデルになるんですけれどもね。だから月商がいくら高くても原価率が高いような商売をしている場合には当然ですけど利益は残らないんですよ。だから私はこれぐらい稼いでるっていう、その売上高を比べるのは、まあ、どっちかというと意味がなくはないけれども、実質手取りはどれぐらいちゃんと稼げてるのかって、こっちを見る方がどっちかっていうと大事で、でそれはそもそもそのモデルを選んだ瞬間に決まっちゃってるんですよね。だから教室業で言うと食べ物系ですね、料理お菓子パンだったら原価率が高いのは料理お菓子パンの順番で率が変わっていきます。で、教室業だったとしても、例えばその自分の体を使って教えるような教室、まあ、ヨガとかですね、ヨガマットとかはいるかもしれませんけど、まあ、もしかしたら家の中にでっかい鏡とかはボンって置かなきゃいけないかもしれないけれども、まあ、基本原価は自分の体っていう感じになるので、その都度何かが大きく出ていくわけではないモデルですね。で、コーチカウンセラーセラピスト系とかっていうと、まあそのお話をして問題解決をしてあげるというスキルになりますので、何かものが出ていくわけではないです。じゃあそんなにそっちが楽ならそれしたらいいじゃんっていう話になるんですけど、その人たちはその人たちでですね、まあ、私も含めてそうなんですけれども、その相手にする方が何か、例えば悩みとか、私の場合だったら稼ぎたいとかっていう悩みがね、仮にあったとしたら、その稼げるようにしてあげなきゃいけないわけですよね。ということは、それに見合うスキルを学び続けなくちゃいけないっていうことで、そのお勉強代はもうかかりますよ、当然。物としてなかったとしてもですね。だこれを学び続けない人は当然枯渇しますから、知識が。だから最新情報を常に手に入れるように、私はそれは努力をしている。自分のためと、あと私のクライアントさんのためにですね。
当然ガセネタとは言わないけど、大して役に立たない情報にお金払うことだってあるんですよ。そのリスクは私が負ってるっていう感じなんですけどね。で、それを手に入れて実践したものを伝えていくっていう、まあ、フィルターを一回通してるっていう形になるんですけれども、それが私の場合のコンサルティングの特徴ではあるんですが、原価はそんなにはかかってないです。だからそこをコントロールしながらやれば当然利益は残っていくので、インパクトとして、例えば私が、じゃあ分かりやすいところでね、月商100万だったとしましょう。で、物販の友人が400万だったとするんだけれども、残る利益高はほぼ一緒っていうことがあり得ます。なので、単純にその規模とかできてる状態を比較する上では目安にはなるんだけれども、実質見入りはどっちの方がいいのかっていうのもちょっと考えてみる必要があるんですよね。だから物販の場合にはいいのは天井がないっていうことです。物が仕入れられさえすればいくらでも売り上げは上がっていくので、その段においては多分私が自分の体を時間を切り売りで売っていく商売よりは儲かる確率は高いです。だけれども、そうすると、そうすると今度価格入れ食い競争とかがね、売れるものは真似されるので、それがまた入ってきちゃったりするとまた値段下げてっていう、そこの、体力消耗戦に入っていくので、人間のサービスものとはまたちょっと扱いが違う領域が物販の領域になっていくんで、教室の先生は基本人間のサービスものになるので、そのサービスの価値が高くって、その人しか習えないっていうことをみんなが理解するのであれば、相場感から当然高くっても教室は持つので、そういった部分で考えると、その物販とはまた違うお金の稼ぎ方っていう形にはなっていくので、それをどう作り、誰に提供するのかっていう、この辺りをコンサルティングするのが私の役目になるんですけれどもね。ですから一概にですね、月商にこだわりすぎると、ああ稼いだ、私こんなに稼いでるからここまで使っていいよね、バーって使えば当然お金がなくなりますし、生徒さんが多分集まんないと思うからって言って、もともとの上の受講料の価格自体をかなり低く抑えてしまうと、当然それはそれで自分は使いたいお金がある、家にお金を入れる、子供のなんとかでとか、家族で旅行に行きたいとか、いろいろ夢があったとしたり、場合によっては自分で独立した形で家の中じゃなくて外にスタジオを借りて教室をやりたいって言ったら、そのお金も当然出ていくわけなので、そこも見越してやりたいのであれば、やっぱり利益を残す体質っていうのを作っていかなくちゃいけなくて、利益を残す体質っていうのは何にお金がかかっているかを把握して、ちゃんとその把握した中でお金を使っていくっていうやり方にしないと、ダメなんですね。たまっていかない先生聞いてると、その稼いでる残ってるお金の率に対して自分のお稽古ごとですね、これに使ってるお金が結構多いなっていうのが、よく話を聞いてて感じるところなんですよ。だから稼いだ収益じゃなくて、売上高がまるまるあなたの使っていいお金ではないっていうことと、どれくらいまで自分は使っていいのかっていう、そのバランスですよね。それを把握した上で使っていくっていう体質に変えないと、いくら満席でいくら生徒さんがいっぱい来て、稼いでも稼いでもお金が残らないっていう現象は普通に起こり得ます。なんで解消する方法はだから主に2つです。 売上高を上げるのか、使う経費を下げるのかで、下げるっていうのはサービスクオリティの方を下げるんじゃなくて、自分の使ってるお金の使い方を見ましょうねっていう話です。これが下げきれない、もうキリキリいっぱいだよって言ったら、こっち上げるしかないですよ。残したかったら最近なわけですからね。なので、いくら月商100万になっていても、手元に1万円も残ってないっていう先生もいる場合もありますよ。 だからでも世間的に言うとすごいっていうふうに言われるわけですよね。でも本人の労力的にはそれに見合うものどころか、それ以上のものをガンガン使っちゃってるので、
その自分の習い事に使ってませんとかって言ってもね、じゃあやっぱりそういう見栄えとか見てくれよくするために素敵な食器を買ってもてなしてますとかっていうテーブルコーディネートとお料理を一緒に出すような先生とかで陥りがちな話ですけどね、食器とかもいい食器高いですからね、1脚8,000円とか1万円とかだってしちゃうわけで、そういうものを6脚とか5脚とか揃えたら6万とか7万とか普通にしちゃいますよね。当然乗っかってるお料理は見栄えもいいですけどね。なんかそれを理解して、そのしかもじゃあ食器の行き先、じゃあ終わったら半額で生徒さんに売るのか、どっかに売るのかとかするのか、膨大な量がね、溜まっていきますからね。食器置き場も多分困っていくんですけれども。だからその付加価値を出すためにそのお金を使ってるということであれば、それにふさわしい金額をつけた状態でですね、きちんと運営していくっていうことを意識しないと、だから月商何十万っていうのにこだわるんだったら、月収の方にこだわろうよっていうことですね。だから見栄を張ってお金を使うタイプの方もお金が残らないです。それを保つためにやってるのかもしれないですけれどもね。見入りですね、実情が大事なんで、そこっていうのは割と堅実にきちんと数字と向き合わないと残っていかないので、教室業、サービス業だし水物ですからね。その考え方を理解して、自分がいつももしもお金が残ってないっていうふうに感じる方は、出てってる経費を全て内容を把握してるかって、ここからまずスタートしてほしいんですよね。使っていい額とそうではない額っていうのは当然出てきているので、それ以上に使ったら当然残らないっていう、そういう形になるので、じゃあさらに稼ぐふうにやるのか、節約するふうに動くのか、自分はどちらに動きたいのかっていうのを、判断してみて動いてみていただければというふうに思いますので、ご参考に。それでは。